韓国南部のチェジュ島近くで漁船が沈没し、2人が心肺停止の状態となり、12人が行方不明となっています。韓国海洋警察によりますと、8日午前4時半過ぎ、チェジュ島北西の海上で漁船が沈没していると通報がありました。韓国人16人、外国人11人の合わせて27人が乗っていて、このうち2人が心肺停止で、12人の行方が分かっていません。沈没したのはサバやイワシを取る大型の漁船で、魚を運搬船に移す作業中に船が傾き沈没したとみられています。報告を受けたユン・ソンニョル大統領は、捜索救助に万全を尽くすよう指示しました。